皆さんどうもこんにちは、ジーヤマです。ジーヤマのマインクラフト2024、本日もやっていきたいと思います。さあ今回ね、やっていきたいことなんですが、まあ、このね、ジーヤマのマインクラフト2024が始まって、約ね、半年経ちまして、いよいよね、エンドを目指して冒険進めていきたいと思います。ということで、本日もやっていきましょう。ジーヤマのマインクラフト2024。さあ、ということでね、いよいよエンド冒険に向けて動き出そうということで、まず準備からね、していきたいと思います。ということで、まずは、エンドポータルをね、開くためのエンダーアイを作りたいなと思ってるんですけど、そもそも、あ、今持ってるんか、エンダーパール。7個やと多分少ないよな。だからちょっと攻撃して、エンダーアイを集めましょうか。さあ、ということで、こちらね、ゾンビスポナートラップにやってきまして、ここには、生殖者がいるので、ここでエメラルドと、こちらのエンダーパールを交換していきます。せっかくやから、大量にもう交換していくか。こんなん何本あったってね、損はしないんで。作ったな、ついでに。これ耐久力回復に使えばよかった。オッケー、一旦これでエンダーパールね、攻撃しました。で、今地下におるついでに黒曜石もね、ちょっと集めておきたいと思います。これで14個集まったんで、これだけあればまあ十分かな。で、今あるやつと合わせて合計23個ですね。で、続いて、ブレイズロッドをブレイズパウダーにして、あ、全部やってみた。うわぁ、まあ、いいか。で、エンダーアイを作ります。え、40もいらんな。多分、エンダーアイって何個いるんやったっけ？うわぁ、何個いるんか忘れてもた。確か、12とか、14とか、あれ何個やったっけ？マジで忘れた。で、投げて方角を探すみたいなのもあるから、とりあえず20個ぐらい作る？ 20 個あれば足りるような。ということで、黒曜石ね、チェストにあったやつと合わせて23個とエンダーアイ20個で、これを一旦入れといて、で、この黒曜石なんですけど、この向こうのね、エンドポータルが見つかったらすぐにね、エンダードラゴンと戦いに行くんじゃなくて、一旦ここの拠点のネザーゲートとつなげれるように作業から進めていこうかなと思ってまして、なのでそのための準備も兼ねて、この黒曜石ね、持っていきたいなと思っております。わー、でもマジで何個か忘れたな、エンダーアイ。もうこのブレイズパウダーも持っていっとくか。そしたら失敗してもね、ここのエンダーパールとまた合わせてエンダーアイ作れるから、それでいいか。で、また移動の時にね、ボート必要になる可能性もあるから、ボートと、あとはね、作業台で鉄ブロックも一応持っていっといて、あとエンド要塞に着いた時にまたね、冒険中にクモの巣とか集めれるようにハサミこんなんあったんか、ハサミも持って行っておきましょうか。ハサミでもこんなにいらんな、1個でいいか。そして松明ね、松明も持って行っておきましょう。で、続いてはね、どうしようかちょっと悩んでるアイテムが一つありまして、まあ、それがね、暗視のポーション。うん。で、これはなぜかというと、まあ一応ね、松明結構持って行ってるのは持って行ってるんですけど、まあぐるっとね、冒険してて、で、なかなかエンドポータルが見つからないってなった時に、結構ね、松明消費したりだとかして、なんか暗い中でこう散策するみたいな、なる可能性があるんですよね。まあこれまでの経験上。そうなった時にね、最初から暗視のポーション持っていっとけば、もう松明とかつけずにもうフル虫で冒険しようと思えばできる。だからあってもいいのかなっていうところで、一応準備しとくか。わ、ネザーウォートがあと5個しかないよ。やば。あと暗視のポーションって何やったっけ？金の人参やったっけ？それすらも忘れてる。金はあるな。で、人参もあるわ。まず金塊にして、そして金の人参を作ります。せーの、 OK。 あとはレッドストーンダスト OK。 ではまず水入り瓶をセットして、ネザーウォートを入れます。で、上側に金の人参と効果時間延長用のレッドストーンダストを入れておきます。
OK。これで水入瓶が奇妙なポーションになりました。OK。そして金の人参を入れたことで暗視のポーション3分になりましたね。OK。これで暗視のポーション8分が完成しました。ということで、この要領で残り6本ね、作っていきたいと思います。OK。ということで、暗視のポーション8分が合計9本できました。で、今ね、ポーション作って、ネザーウォートが残り2個っていうのはさすがにまずいので、今からすぐ冒険行きたいところではあるんですけど、ネザーウォート畑作っとくか。これはさすがにやもんな。どこがええかな、まあ、こういうのね、まああんまり、そんな滅多に使うあれでもないから、なんか裏庭みたいな感じで、こちら辺にあるんが一番無難ではある。だからここの一角を、原木でね、ちょっと縁取って、ああ、それやったらあれか。ここの角に合わせたらいいか。こういう感じで。で、こっちも、ここの角で縁取って、で、ここをくり抜いて、そしてここにソウルサンドを設置する。で、ここにネザーウォート。植えて畑にしてしまえば。で、見栄え的にちょっとあれやから、ここ一個足して、こうしとくか。うん。いいでしょう。で、花も。OK。いいね。ということで、これでね、家の裏に、ネザーウォート畑が完成しました。さすがに、あ、もう成長早いな。ネザーウォートってこんな成長早いんや。まあね、そんな頻繁に使うもんではないから、後回しになってたけど、残り2個ってなるとね、やっぱ話変わってくるから、うん。もうこのタイミングで作れて逆に良かったなと思います。G山のマインクラフト2024。OK。ということで、これで、準備としては大丈夫かな？不安は結構あるけど。あとそういえば、せっかくやから、狼、冒険連れてく？ありっちゃあるよな。みんなで大冒険みたいな。まあ、そんな大冒険になるかどうかって言われるとちょっと怪しいところではあるけど、行ってみるのもありっちゃあり。まあ、どうせね、ネザー要塞を見つけて、また一旦拠点には帰ってくる予定なんで、ありっちゃありなんよな。そうなると、改めてちょっとみんなの防具を作っていきますか。そうしよう。ということで、狼の防具ね、1個はあるから、あと3つですね、作っていきましょうか。ということで、狼の防具を2、3、4。OK。で、今度ね、これを染料で色変えていきたいなと思ってるんですけど、以前、狼の鎧を紹介した時に、正直、狼のね、毛並みの個性が死ぬから、微妙っちゃ微妙やなみたいな話を一回したことあったんですけど、その動画のサムネの色を作る時に、これはね、クリエイティブでやってるんですけど、鎧をね、染料で変えてみたところ、色が変わるとまた印象もまた変わるなと思って、だから結構ね、なんか考えが変わったというか、悪くはないんやなと思って。で、まず1個目は赤。で、もう1個が黒。そして、イスイランで作る空色やったかな。で、あと黄色。だいたいこの辺。で、滑って1回染料にしていこう。お、新しいやつアンロック。いいね。で、そのためには水入りバケツがまたいるから、バケツも準備。じゃあね、まず黒色の染料を大釜に入れて、そして狼の防具を黒色にします。OK。で、大釜の水を入れ替えて、で、今度は赤色の染料入れて、狼の防具を赤色にします。続いて、黄色の染料で、黄色の防具。いいね。そして最後は空色の染料を入れて、狼の防具に色をつけます。はい。ではね、まず一番手。ペール。この子には白と黒を合わせてあげると、なかなかかっこいい色合いになりますね。いいね。続いてリン。この子には黄色のやつをちょっとつけてみようかなと思います。そして続いてシャンクスには、このまま赤をつけてもらって、最後、マロンには、空色つけていきます。いいねー。
っぱ色がつくと全然印象変わる。オッケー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 。いやめっちゃいいやん。わ、色ついたらほんまにいいわ。特に個人的に好きなのは黒。これ元々のね、まあ、白っぽい狼に黒が入るとちょっとモノトーン感が出るとか、なんかめっちゃかっこよくなる。うん。あと空色もなんかかなり可愛い感じ。白が一番どの防具も合いそうな感じはするな。めちゃくちゃいいよ。ジーヤマのマインクラフト2024。はい、ということで、今回ね、この辺で終わりにしようかなと思います。まあ、今回ね、ちょっと準備だけで思ったより時間かかってしまったので、次回からいよいよエンドに向けてね、冒険進めていきたいなと思います。そしてね、その道中、この狼の新しい仲間たちとどんなね、冒険になるのかわからないですが、楽しんで進めていければなと思っておりますので、今後の動画もね、またお楽しみにいただければなと思います。ということで、今度が良かったよとか、参考になりましたとか、狼と一緒に冒険するの楽しみですねとか、思っていただけた方、ぜひチャンネル登録、そして高評価の方もよろしくお願いします。ということで、また次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。